うわ、またまたまた。音が大きくなってきたね。なったったらこれ大きさが。焼き方によって見る位置から変わるんだって。星みたいな感じなんじゃない？形もやってないやろ、ね。土星じゃない。あ？土星じゃない。ああ。こういうのってお金がかかるって言ってたよね。そうだね、今の。もうやめてよ。これ軽いですね。ちょっと高くなった。いいことですよ。色がね、おしゃれな花火っていうか、こういうのなんかね、なんかすごい。
あ
あ、キティちゃん。何？キティちゃんやな。キティちゃん？ああ、はっきり見えた。萩石さん練習してるみたいな感じ。降りるときにね、変わっとるねあれ。なんか気持ち悪い毛みたいになってるわって出てくるね。綺麗や。ね、ヒューって出てくる。